本日は開かずのスペースやったこちらの廃材などを処分したいと思います。嬉しい。初フォロワー500だった。おお。いつの間にか5人ぐらい来てきました。なかなかいい廃材オブジェ、キャンプファイヤー風オブジェができました。やっぱドラム缶で燃やすより雰囲気があるね。三脚型だったな。見てるだけで頭にます。おお、ええ感じ、ええ感じ。私有地でキャンプファイヤーを行っております。丸太が湿気ているのでちょっと燃えは悪いんですけども、いい感じに燃えてきました。あそこがもう降りてますよね。
今日もよく働きました。お疲れ様です。今から実家でもらったチャーシューを焼いて食べたいと思います。